南コロラドの聖地と呼ぶにふさわしいドローレスリバー。豊富な水生昆虫と周囲の森から絶え間なく供給される陸生昆虫がブラウン、レインボー、カットスロートといったドローレスのマスを育みます。この川のベストシーズンはコットンウッドの葉が金色に染まり水位が最も低くなる秋。訪れるフライフィッシャーの記憶に残るエキサイティングなシーンが毎年展開されています。ここはコロラド州のドローレスリバーです。ここはですね、大変静かで、綺麗な森に囲まれた、川で、魚のアベレージサイズはそれほど大きくないんですけれどもね、非常に、フライフィッシングを、楽しめる川です。川の形態としてはフリーストーンの川で、そこに藻が生えてるとかそういったスプリングクリークではないんですけれども、非常に、平坦な川で、落差が少ないものですからね、非常にフラットな水面で、そこにライズする魚を釣るというですね、しかも小さなフライが主体になりますから、そういった意味で非常になんていうんですかね、ライトタックルでフライフィッシングを楽しむにはもってこいのか。南コロラド高原の肥沃な穀倉地帯、その断層部を流れるのがドローレスリバー。ひとたび谷間に降りると高原に広がる平坦な農地とは全く違った風景が広がっています。マクフィーリザーバーから下流ブラッドフィールドまではキャッチアンドリリースオンリーの区間。そこはコットンウッドの森の中、ドローレスがひたすら静かに流れているだけです。流域に人家は一軒もありませんが、レストエリアなどが整備されしっかりと管理されています。プールの流れ込みでそこ付近に停止する魚影を見つけました。そこで佐藤さんはニンフパターンを流し込みます。お、いった。やっぱりいたんだ。ドローレスの魚はサイズの割にパワーがあるのが特徴です。春から夏の雪解けシーズン、その時期の激しい流れを乗り切った魚たちだからこそそんな力を残しているのでしょう。レインボーだ。ランディングは頃合いを見計らい魚を流れの緩いところに誘導して体勢に入るのが基本です。この時点ではあまり岸際に近づかないように注意します。それは必要以上に魚に警戒心を与えないためで、水辺に出るのはネットを差し出す時だけで十分だからです。理想的な体型と大きなヒレ、それが魚のパワーを生み出すための条件なのです。ライズのない時間帯はやはり流れを読みながらポイントを選びます。よし、ハッチの状態で魚の着き場は目まぐるしく変わります。それでもこの川はフリーストーンの流れなので、魚は基本的に流れの中の石についています。そのため大きな沈み石の周辺や流速や水深に変化のある場所などがポイントになります。ただし魚の活性の低い時間帯は何をやってもダメということが少なくありません。綺麗なブラウンド、全く無傷。本当にブラウンという感じだね。視点が大変ですね。今のはね、コーチマンのパラシュート12番ぐらいのやつ。ライズがない時っていうのはね、これだけの森があるからテレステレルが非常に有効な川なんですよ。だからそうですね、もうちょっともっと緑が濃い頃だったらば本当はグラスホッパーが
いい川なんだけれども、もうこれぐらいになってくるとグラスホッパーよりは、ビートル系とかね、アント系とかね、その辺のパターンが非常に効果的。ランチの時間は森の中のレストエリアで過ごすのがいいでしょう。佐藤さんは木漏れ日のベンチでのんびりとした時間を楽しみます。嫁さんいないかな。ドローレスの谷間には何もありません。ランチは近くの町コルテーズのスーパーマーケットであらかじめ買って用意しておきます。マクフィーリザーバーの下、約2キロに位置するスイッチバックは左右の岸が交互に張り出す絶好のポイント。うわ、かわいそうかわいそう。3頭と仲間だと思って。アメリカンロッキーの南端とはいえ、ここでも天候が急変することがあります。突然谷間に雷鳴が響き渡り、気温が急激に下がりました。そして大粒の雨が。しかしこの時期、空が陰ると決まってハッチするのはコカゲロウの仲間ベイティス。ドローレスのベイティスは平均サイズで20番と小さいのですが、風さえ強く吹かなければ雨や曇りの日には絶え間なくハッチし、魚たちの食欲を刺激して活性を高めます。今のライズ分かった？今のライズ、よし、結構いいブラウンだったりするんだ。これがきれいきれい。雷が鳴ってて、雨は強く降ったり弱く降ったり、こういう天気っていうのはですね、ベイティスが大好きで、非常にベイティスのハッチが多くなるんですね。で今も実際ベイティスがすごく流化をしていて、雨の中でそれほど頻繁にではないんですけれどもライズをしていて、ちょっと雨が小やみになった時にポッと、ベイティスのですね、これは20番の CDC ダウンなんですけれども、を入れたらほとんど一発で釣れてしまいましたけど。アベレージサイズのブラウントラウト、滑らかな肌ツヤとくっきりとした斑点がコンディションの良さを表しています。